ありがたいことに登録者数2万人突破。改めてこの人のこの服好きやなみたいな、ちょっと勝手な俺のそのイメージやけど、 RD さんとか久保さんとかって。どうも、吉井です。片道です。お願いします。ありがたいことに登録者数2万人突破、イエーイ。ありがとうございます。本当にいつもご視聴いただきまして、はい、まあ言ったらね、はい、楽屋で芸人のファッション撮ったり、はいはい、僕たちが買ってるこの服かっこいいんですよねっつって、戦った服を紹介してるだけ、はい、じゃあ危ないってなって、はい、デザイナーさんつって使って、タマさんとかね、 T のタマさんとか、ね、大陸の、はい、岡本さんとか、はい、自衛隊の藤田さんとか、うん、でもショップの方々、セレクトショップの方々、はい、もう見切りね、まず、うん、見切りさんにはもうお世話になってますよね。で、ボラボラさんにもお世話になってますし、はい、T シャツ、まあ、ちょうど着てますわ。あ、これね、そうそうそう、これはもうまず一大ニュースですよ。見え見え見え、これね、自衛隊さんとボラボラさんと僕らのトリプルネームで1万2000円ぐらいですよね、はい、この T シャツ。1万2000円の T シャツ高いよ。高いですよ。速乾1日でしたね。えぐかったね。はい、だからまあ今後ともいろいろ仕掛けていきたい中でですよ、はいはい、まあ今日はですね、もういろんな人出てきてもらいましたけども、はい、やっぱ改めてこの人のこの服好きやなみたいなのをちょっと喋りつつですね、うんうんうん、まあ、あの2万人記念の動画今ゲストブッキングしておりまして、はい、またトークをしたり、うん、その方々と絡んでる動画が撮れたらなと今準備中でございます、はい、さあ2020年9月1日が1本目です。あ、でも体重変わってないのにちょっと痩せてるね。なんか痩せて見えますね。そうやんな。夏やからかな。あ、9月1日、はい、ま、汗が出てんのかね、うん、これは真夏に撮りましたね。そうよね。そうそうそう、ここの時はただ、ランウェイとかのレポしたいみたいなノリだけでしたもんね。もう楽屋探訪はもう35、6本ぐらい出してますね、うん、まあ、僕が楽屋の空き時間にこの人おしゃれやなって思う人に突撃して、はい、その日着てる私服を紹介してもらうっていうね、はい、もうだからならではよね、芸人ファッションユーチューバーとしてそれも言ったらもう正月入って、はい、ほんま動画の不足がないから、はい、じゃあ俺適当に回すわっつって回したんが、はい、まあまあ良かったんよな。いまだに再生回数1位なのはパンさん、カンさんですね。あ、カンさんが1位なんや。はい、カンさんは自衛隊の展示会に数年前にお誘いして、はい、手に取る服がほとんど一緒やったんや、うん、あ、趣味一緒やなと思って、うん、そっから服見てて、はい、いやおしゃれやなこの人って、うんうんうん、全然マルジェラが流行ってない頃からマルジェラのスニーカーとか入ってたし、うんうんうん、おしゃれやね。赤羽さんはめっちゃおしゃれよね、はい、うん、なんかその俺が見てほしいのは、はい、そのスニーカーがまずめっちゃ好きなスニーカーヘッズなんよ、はいはいで、ナイキも好きやし、で最近はもうニューバランスに特化してて、はいはい、でニューバランスをどうやったらおしゃれに見えるかのも逆算でファッションしてるから、はいはいはい、足から普通着たいアイテム1個決めてコーディネート組んだ方が楽やんか、まあ、最後玄関で靴選びますからね。そうそう、足から決めてるから、じゃあこのニューバランスに合うまず靴下よね、はい、どんどん上に上がっていってでパンツでパンツのな、はいはい、パンツをこうソックスインして靴を見えやすくするとか、うん、で本当に靴がそんなに主張ないやんかニューバランスって、うん、でも他でめっちゃ主張するのかなと思ったらそこまで主張せず靴に目線を向けるっていう、うん、素晴らしい。坂本さんもおしゃれよね、はい、スケーターだってもう40やであの人、もう40なんのにあのスケーターファッションが似合うってやっぱ髪型がでかいと思うんだよ、ね、髪型ね、かっこいい。お笑いに邪魔にならんぐらいのおしゃれをしっかりしてるよね、うん、コメントとかでもね結構お好きな方多かったですね、うん、古着にも造形があるというか、うん、すごいブート品やけどめちゃくちゃ見たことない、
ビートルズの T シャツ5、6枚したみたいな、あんなんとかもやっぱ渋かったもんな。あと僕はね、大内さんですね。確かに大内さん好きでしたね、うん、なんかやっぱあの人シュプが好きやんか、うんうんうん、結構シュプって俺もキワキワやと思うね、どっちっていう、やっぱレイヤード、パーカーに合わすコートとか、はいはい、セットアップもあの人おしゃれやし、よう劇場で一緒になったらもう毎回ちゃう服着て、ちゃうカバン持ってはる。でもずっとおしゃれ好きなんやろうなっていう。この日もなんか合間に買いに行ってみたいな感じじゃなかったっ。合間に買いに行ってスニーカー買いに行って、そうそう、アウトレットニューバランスを992狙いに行ってたっつって、はい、俺久保さんのファッションめっちゃ好きやね、うん、なんか、なんていうんやろう、ハイブランドって感じするやんか、うん、やっぱハイブランド負けしそうやけど、ハイブランドを食ってくるというか、うん、よりも道端で、あ、フェンディのダウンやじゃなくて、はいはいはい、あ、トロサーモン久保田や、うんうんうん、フェンディのダウン着てるになると思う。はいはいはい、分かります。なんかその人間の魅力がすごい熱い人やから、うん、もう内からおしゃれ出てもうてるというか、うん、だもうこの人のハイブランドの着こなし好きやねんな、うん、かっこいいっすよね。全然そのブランドもん、うん、ブランドもんですっていうのを胸張ってるのがめちゃくちゃかっこいいと思う、うんうん、スニーカーも好きやし、なんかバレンシアガのめっちゃ無地の白 T みたいな着てましたね、うんうんうん、絶対誰も気づかないなんか2万ぐらいの T シャツみたいなでもそれ分かるよなその自分で自己満やん、そんな、うんうんうん、バレンシアガ着てますっていう、で自分にしか分からん、はい、これやからバレンシアガええねんっていうのもあるやろうし、なんかそういうこだわりがね、うん、白い靴は雨の日履くとかなんかね、言ってましたよね侍やねんなでこの人はやっぱアイテム一個一個にこだわりがあるというか、マスクとか、うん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 、キャップとか、うんうん、メガネとか全部に対してこれどこどこのこれどこどこのってうんちくが言えるから、はいはい、いやほんまにおしゃれなおじさんですねってやっぱ思う。小川さんも何度もね出ていただきましたよね。そうそう、うん、小川の俺、小川にずっと長いこと一緒におるけど、はい、遊んだりしてるけど、うん、俺やっぱ一発目に出てくれた時のあのワンピース、ああ、うん、あれの着方が、言おうと思いました、はい、一番最初の生地が出るやつね、あれの着方がなんかやっぱ洒落てるなって思ったなあ。俺 RG さん好きやねん、うんうんうん、RG さんのその、はい、スニーカー派生の赤羽さんとも似てるんですよね、うんうん、やっぱスニーカーヘッズならではの、はい、スニーカーから逆算してコーディネートするっていう、うんうん、ニューバランスセットアップじゃなかったし、うん、そうしてね。あとこの人って、はい、この先輩はやっぱめちゃくちゃ視野広いから、うん、俺とすれ違うたびにあれそんなん持ってたとか、うん、いつもやってくれてるねとか、うん、顔を見て次服見るっていう嬉しい先輩よね。この人なんか勝手な俺のそのイメージやけど、うん、RG さんとか久保さんとかってもう大内さんもそうかな、うん、もう何着てもおしゃれちゃんってやっぱ思っちゃうな、うんうんうん、内側を知ってる人間からしたら、うん、何でもおしゃれに見えるこの人らは。なんか本当体型マジで関係ないなってすごい思いますよね、うん、なんかだその芸人、まあ、だからその又吉さんとかスペシャルゲストで出てくれてたけど、うん、マテさんももちろんおしゃれやけど、鈴木チェルシー鈴木ことザ東京鈴木芸名みたいになってる、ね、そのここ来て くださった時の、はい、うんうん、蛍光のパンツにレイヤードで日高のベルトのいやもう完璧じゃないなんか非日常の服着てるっていう感じすんだよ。レイヤードですよね、うん、でも街中でおったら絶対振り返るもんな、うんうんうん、あんな上級者なんか、でも上級者感出してないのも良くない、うん、なんか、うんうんうん、その寄せ付けへん感じの空気でもないやんか、うんうんうん。
山本さんもなんか山本さんありますよね。わかります。なんか、うん、なんかそのいいこれ俺はちょっと違うなと思う時あります。俺が来たらなんか違うだろうな。うん、山本をな。浜田鈴木浜田山本をな。山本じゃないと多分無理だなっていう。俺さやっぱ山本さんが、はい、この人嫌味ないなって思うのが、うんうんうん、自分がセレクトした服をお店の中で着るやん、はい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 。でも多分あの人自分が着たいものを展示会多分自分で買ってんの、うんうん、買ってそれをただ店で着てて、はい、あこれここにありました売れちゃいましたってのめっちゃあるやんか、うんうんうん、ほんまに自分の好きなもんを店に置いてるから、うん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 、ってことでほんまに好きなもん着てるから、はい、めちゃくちゃ似合ってんのよね、うんうんうん、あの人の服って。でそんな流行とかって多分ほど遠い人じゃないあの人って、うんうん、なんかこうパンツ太めでビッグシルエットでジョあのトップスもとかそういうんじゃないんですよね、うん、なんか細パンの時もあれば、はい、いやこれ太すぎるやろのパンツもあるしジャストめのサイズの時も全然あるし、うん、めちゃくちゃ柄もん着てる時もあればもう無地の時もあるしなあの人たまにサウナ行くのを上げてんのよ写真のネットに、はいはいはい、その時もおしゃれやからなサウナ行くだけやおしゃれな格好してんなってないんでしょうねおしゃれなやつしかダサいやつないんかな、うん、持ってないんじゃないですか。あ見たいなクローゼットあの人僕はあとあの1回だけですけどあの綿貫さん、あ綿貫さんのベイクルーズチームとコラボした時の、うん、今回ですねあのエリクスの綿貫さんがあめっちゃいい素材よこれパンツもねそうですね、かっこいいですよね。これ三角形っていう三角形三角形ですね。なんかシンプルなんですけど、うん、その生地のこだわりとか、うん、で絶妙なそのディティールとか、うん、サイズ感とかすっごい好きでしたね。綿貫さんってさひげあんなボーボーやけど、うんうんうん、服装に清潔感あるよな あれがいいかね、うん、なんかそこがもうギャップなのかな。めちゃくちゃおしゃれよな綿貫さん、はい、あゆりちゃんようんうんうん、アレッジデザイナーレディーズデザイナーゆりちゃん俺がめちゃくちゃ欲しかったアレッジのあのシャツ着てて、うんうんうん、でもうめっちゃ似合ってるやん。でなんか、うん、何やっぱもともとからさそのずっと服好きで、であの今ピンピンファッション好きピンピン世代の人やんか、喋、うんうん、っててもああもう話入ってこうへんって思うねその、うん、服見てまうというか、うんうんうん、であここ絶対好きですよっていうのを教えられたのも絶対おしゃれやし、うん、谷さん谷さんね谷さんねこれ今こうだ出てる出てます。このねサムネ見ただけで絶対おしゃれ、はい、帽子エロかぶりして、はい、なんかミスシングルって T シャツ着て、うんもうこのでタトゥー入ってるやんか、うん、もうおしゃれやん。なんかさもうおしゃれオーラ出てるもんな、うん、顔から顔がまずおしゃれじゃないですか、うん、すげえ思いますけど龍松さんも俺会うたびいつもジャーマンの靴履いて、はいはいうんうん、パンツ黒めのスラックス、はい、ちょっと太めのでカラーのなんかみたいなイメージがあって、うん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 で高校来た時もそうやって、はい、もうこういう人なんやってその、うんうん、もう好きなもん決めてる人なんやなと、うんうんうん、やっぱおしゃれやな。なんか一回暴れファッションした後一周回って落ち着きましたの感じせえへん、はい、あ俺未だに毎回龍松さんの動画見てるけど、はい、やっぱほんま店行かんでもいいぐらい紹介してくれる行かんでもいいぐらいで一番、初めに言っときますってサイズと、はい税込みの定価言ってくれるの、はいはい、あれ一番助かるから、うんうん、で俺身長近いからさ、うんうんうん、何回も言ってるけど、うん、やっぱ龍松さんはめちゃくちゃ参考なんだよな、うん、でももうこの動画何回も言ってるけど、うん、もうこのチャンネルで一番ちょっとまあ下ネタっていうんかなもう下品なファッションしてた。ほうもう、はい、そのダサいとかじゃなくて、うん、もう服やめてる囲碁将棋ネタってさ協定
あ、まあ、あれ何回も出してる気がしますわ、あの動画。協定上であの服を着るからその凛とするという様になるの。アクアリイオンモール劇場の楽屋で協定選手は違うから。これちょっと今ねスケジュール調整して出だしさんとジンさんを展示会に連れていくっていうのをやろうとしてんねんけど、もうスケジュールが合わへんのよね、やっぱみんな忙しいから。ちょっとそれもね、はい、2万人企画でできたらなと思います。なかなかと、ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。Queens of the party, working hard, yeah, we run thing. If you wanna be with us, then say da da da.